皆さんこんにちは。こんにちは。今日はボールを使ったトレーニングを行っていきます。ボールを使うことによりバランスを取ろうとする力が働きますので、お腹の筋肉をより使うことができます。皆さん一緒に頑張りましょう。まずスタートポジションはこの状態。ボールの真ん中にお尻が来るようにボールに座ってください。その状態からボールを転がしながら腰の下にボールの真ん中が来るようにセットしましょう。この時に膝が90度になるように意識してください。この状態から目線は斜め45度、顎を締めすぎずに上体を起こしていきます。しっかり呼吸は吐きながら上体を上げる、吸いながら戻してください。このメニューを10回行ってください。終わったら最後は後ろにゆっくり歩きながら、一番最初のボールの真ん中にお尻が来るところにセットしてください。今日のポイント、バランスボールを使うことによりより体幹に効果が現れます。上体を起こすときにはしっかりドローイングを意識しましょう。皆さん一緒に頑張りましょう。